ミュージックマンですね、マジェスティジョン・ペトロシグネチャーモデルの方を見ていきたいと思います。ものすごく、特徴のあるデザインのギターなんですが、意外とねバランスがいいです。ボディが通常の、ストラトキャスターとかよりも一回り二回りぐらい小さいのかな。バランスも意外とねこう悪くないんですよね。ネックの方もね少し薄めで24フレット仕様で、ミュージックマンには珍しいですねアングルヘッドというですねヘッドの方に角度がついた、分が採用されてます。このヘッドの部分からボディエンドスルーネック仕様、こっからここまで丸々1本ですね。でサイドのウィングの方に、バスウッドと、メイプルの方が採用されてるギターですね。非常に軽く取り回しのいいかつ伸びやかな音がする、チョイスですね。まず通常の音、ものすごくパワーのあるピックアップが搭載されています。レンジが広い音がしますね。でセンターなんですけども、ハンバーカー2つを鳴らすタイプと、トーンノブをワンプッシュして、出てくるんですね。コイルタップなんでシングルシングルの音になりますね。使えるのはこのセンターピックアップというかセンターポジションのみになってます。フロントもしくはリアではこれは機能しない。ボリュームに、ブーストゲインブーストがついてます。これもボリュームノブをワンプッシュすることによって最大 20dB までゲインが上がります。歪み系のエフェクターみたいな感じですかね。プッシュします。アンプの、ゲインのつまみをちょうどグイッと回したそれぐらいのパワーが出ますね。凶悪なぐらいに歪んできます。エフェクターいらないかもしれないですね。こちらにですねもう一つ、ノブがついてます。これピエゾピックアップがですね、このギターには内蔵されてます。3点のポジション、まず一番下にやると通常のマグネットピックアップが採用されてます。そしてセンターポジションにするとピエゾピックアップとマグネットピックアップの両方が鳴るようになります。ミックストーンですね。そして一番上にするとピエゾピックアップのみが鳴ります。でピエゾピックアップはまあ歪みで使うより圧倒的にクリーンで使って、アコースティックギターのような音をね、出す方がいいと思います。ピエゾピックアップにした場合のボリュームがこちらになります。それともう一つここの、つまみには機能がございまして、シールドの方をですね、モノラルではなくステレオシールドにすることによって、ステレオの出力に切り替わります。ものすごくですね鳴りのいいピエゾピックアップなので、多分クリーントーンとかはマグネットで作るよりピエゾで作った方が綺麗かもしれないですね。はい、でこれプリアンプが内蔵されているので、こちらの方に電池の方はね電池ボックスついてます。そして、こちらの方にですねマグネットピックアップのブーストゲインを調整する、つまみ、そしてその下ピエゾピックアップのミックスのですね、レベルを調整するつまみと、あとピエゾのトレブルとベースを調整するつまみがあります。専用のプラスドライバーのちっちゃい分で調整できるようになってますね。
We'll be right back.